こんにちは、if you does 今日はမြန်မာの伝統的な手売りについて紹介します。私たちが普段着ている服や使っている布は多くの人の手と技術によって作られています。一枚の布ができるまでにはとても長い時間と職人さんの高い技術が必要です。今回は実際にお祈りの織物工芸を時間学した時の様子を皆さんと一緒に見ていきたいと思います。まずは糸を一本ずつボボに巻きます。その後、糸をきれいに並べて織り機につけます。この準備はとても時間がかかります。手織りには手と足を使っています。足で踏みを踏んで、手で火を動かして糸を織ります。そして長で糸をしっかり打ちます。この作業を何回も繰り返しても一枚の布ができます。職人さんは一つ一つ丁寧に作っています。最近の今では機械で布を織ることが増えてなります。そのため手織りをする人が少なくなっています。でも手織りには機械織りで作るできない温かさがあります。日本にも手織りがあります。着物や伝統工芸にも使われています。だから日本とမြန်မာには少し似ているところがあります。私はこれから大切な伝統文化がこれからも続いてほしいと思います。今には手織りをしている場所がたくさんあります。ですけどこれはモレ内にある手織りです。これは家なので家の女性一人だけ知っている手織りです。有名な場所は泉州、夜間州、孟州などです。その中で泉州は手織りがとても盛んな地域です。エリコの近くではたくさんのきれいな布が作られています。မြန်မာのロンジは地域によってデザインや色が違うです。そのデザインにはそれぞれの文化や伝統があります。泉州のロンジは赤や黒などのきりした色が多く、きれいな模様が特徴です。私今着ているロンジはガチンのロンジです。ガチン州のロンジです。今日はမြန်မာの伝統的な織物作りについて紹介しました。今回の見学を通して一枚の布には職人さんの努力と計算が出てきた伝統の技術がしっかり込められていることを学びました。皆さんもမြန်မာに来る機会があれば、ぜひ織物の工房を見学してみてくださいね。最後まで見てくれてありがとうございました。また次回の動画で会いましょう。バイバイ。